おはよう。うん。これ6時半がいいって言ったよね。なんで4時半なんだよ。4時半も生えて。こら。で、二度寝すっぞ。ん？こりゃこりゃ。あ、眠い。頭ぼーっとする。にゃー。にゃーじゃねえよ。寝るぞ。一緒に寝ましょう。いや、アリスさんもいる。珍しいとこにいますね。そうだじゃねえよ。ああ、眠い。転がっても起きませんからね。じゃあおやすみ。